少し、もちろん構わない。またな。よう。この世界では、すべての NPC が AI 化されている。もう一人の女神も、それは同じはずだ。つまり彼女は自分の意志でジェネシスと行動を共にしていることになる。彼女にとってそれが最良の選択なのか。怒っていますか？いや、ちょっと考え事をしていたんだ。難しい顔をしていました。その顔を見ると、私は心配になります。つまり、元気出してください。ああ、そうだな。ごめん。プレミア？どうしたんだよ。急に腕にしがみついてきて。こうしてぴったりしてあげると、あなたは以前元気になったという話を、アスナから。アスナさん？何を教えているんですか？ふーん、二人でデート中？アスナさんに言っちゃおうかな。違うって。これはむしろアスナのせいというか、なんというか、とにかくプレミア離れて！元気になりましたか？なった！元気になったから！では…ところでシノニー、リーファ、二人はクエストの帰りか？強引に話を変えたわね。まあいいけど。プレミアの次のクエストを探しに行ってきたのよ。ジェネシスに先を越されないためにも情報は集めておかないとね。そうだな。あいつを放っておくわけにはいかない。それで何かつかめたか？へへん、バッチリ情報を手に入れてきたよ。とある野営地に聖石らしきものがあるっていう話が出てきたの。といってもこれ以上はプレミアについてきてもらう必要があるから情報はここまでなんだけど。そうか。じゃあこれからプレミアとその野営地に行ってくるよ。だったら私たちが案内するわ。いいのか？戻ってきたばっかりなのに。大丈夫だよ。そのために急いだんだから。それにプレミアちゃんと二人きりにするといろいろ心配だし。おい、だから誤解だって。じゃあ行きましょう。ここか。ビンゴね。私たちが来た時はただの空き地だったのに、
クレミアを連れてきたから野営地になってる。インスタンスマップってことだな。でも県外なんだね。ここ他にも県外村とかあるし、そうした場所は珍しくないよ。へえ、そうなんだ。それじゃあ早速聞き込みをしてみましょうか。すいません、成績について聞きたいんですけど。よそ者であるあなたが一族の守りである聖なる石にいかようか。その聖なる石っていうのはこれと同じものですか？それはまさしく聖なる石。なぜあなたがそれを？おお、我らの聖なる石が輝いている。もしやそちらの方は？私ですか？あなた様は言い伝えに登場する女神様では？キリト、私は女神ですか？多分。じゃあ女神です。女神や伝承といったクエストの情緒が。おお、やはりそうでしたか。我々の住む村は数ヶ月前に魔物に襲われました。しかし一族に伝わる言い伝えを信じ、こうして逃げ延びてきたのです。大地が魔物で覆い尽くされる時、必ずや魔物に立ち向かう者が訪れるであろう。その時は村の守り神である聖なる石を託しなさいと。この辺の話は元々のプレミアのクエストなのかしら？おそらくな。今の話と大地切断との関係はないと思う。あくまで必要な部分だけ改変したんだね。崩壊シミュレーションモジュールっていう独自稼働プログラムは。いや、しかしお待ちください。ん？なんだ？確か言い伝えにある女神様は双子のはず。もし本当に女神様であれば、もう一方もお連れください。だそうです。なるほど。なんか急に話が切られたわね。本来なら二人の女神が揃っている状況で話しかけるはずのイベントなんだろうな。でも女神が二人必要だっていうイベント条件はこちらとしてはありがたいね。確かにこれならジェネシスの成績を手にすることはできないからな。けど。けど？安心ばかりしていられないわ。あいつは強引に二人の女神を揃える可能性があるもの。それってプレミアちゃんを無理やり連れていく可能性があるってことだよね。ああ、だから絶対にプレミアを守らないと。ひとまず女神一人だけじゃイベントが進まないのは分かった。一旦町に帰ろう。ジェネシスがどう出るか冷静に見極める必要がある。
何やってんだアルゴ、キョロキョロして。わあ、どうした。はあ、なんだ、驚かすなよ。普通に話しかけたつもりだけど、何を警戒しているんだ。犬っころだ、俺っちについてきていないかと思ってな。また犬が絡むクエストを見つけてきたのか。違う、町にいる犬っころに追いかけ回されたんだよ。犬に好かれているな、あれ。迷惑千万だ。やっぱり苦手なのはそう簡単に治らないんだな。簡単に治るなら苦労はしてないよ。でもワン吉のクエストは最後まで続けてくれたな。まあな、俺っちは情報屋だから、未知のクエストとあれば多少の無茶もするさ。それにユイちゃんがワン吉の面倒を見てくれていたしな。おかげで俺っちじゃ絶対に得られないような情報も知ることができたよ。アルゴじゃ得られない情報？報酬アイテムのステータスは数値だけじゃないってことだよ。なかなかできないいい経験をさせてもらって、ユイちゃんにも感謝だ。ああ、俺もユイにはいい経験をさせてもらったよ。これからもまたそんな数値に変えられない情報に出会えたらいいなと思うよ。そうだな、探していこうぜみんなで。よう、ユイ。こんにちは、パパ。それはワン吉の首輪か？ワン吉のことを思い出していたのか？はい、ワン吉とはたくさんの思い出を共有しました。そっか。なあユイ、少し一緒に散歩しようか。わあ、嬉しいです。一緒にお散歩しましょう。ワン吉のクエストをやっている人を何人か見かけました。アルゴが広めたからな、ユイからのアドバイスも含めて。私の情報が皆さんの役に立っているといいのですが。俺も実際公園で犬と戯れるプレイヤーや散歩をして歩くプレイヤーを見たよ。きっとみんな犬との大事な時間を過ごしているよ。一緒にいるだけでとっても楽しいですからね。苦手なのに最後までクエストを続けてくれましたね。アルゴには感謝だな。あいつはなんだかんだで優しいんだ。一緒にお散歩したりして楽しかったです。なあ、ワン吉の首輪を俺にも見せてくれないか。はい、どうぞ。絆のコレルレザーブレスレットか。絆というのは人間同士のつながりという意味でよく使われますが、本来は動物をつなぎ止める
綱という意味があるんです。へえ、そうだったんだ。ですが、このアイテムにつけられた絆という文字は、人と動物とのつながりという意味でつけられていると思います。私とワン吉がそうだったように、皆さんにも犬さんとの絆が生まれるといいのですが。きっと強い絆を作っているはずさ。はい。Thank you.
最高だ。
いいぞ。